10月15日、松山市末町の県在宅介護研修センターで、入浴時の介護ケアについて学ぶセミナーが開かれました。これは入浴介護のノウハウを学んでもらおうと、県在宅介護研修センターが開いたもので、県内の介護士や介護ボランティアなど、およそ20人が参加しました。日本の介護には食事排泄入浴というのを三大介護と言われているように、日本人の生活には入浴は欠かせないものということなので、最後まで肩まで湯に入るという入浴をとても大事なこととして受け止めていただきたいと思います。講師を務めたのは県在宅介護研修センターの金田由美子センター長で、参加者は従来の入浴ケアの問題点や安全な入浴方法などの説明を受けた後、実際にお湯をためた浴槽を使って実習に取り組みました。大概年配の女性たちは、もうこの年になったら構わないのとか言うんだけど、いやいや女はいくつになっても色気だよなんて言いながら、前を隠したりこういう工夫をちょっとしてあげることのこの配慮が、その人の自尊心とか羞恥心をこちらがカバーするという行為だということも大事かなって思います。はい、こっちの足アキレス腱のとこ、こうやって持ってゆっくり揺れる。はい、足ついたかな。はい、ゆっくり湯船の中に入ります。スルスルスル。はい、ここで一回止めて、はい、2本の足伸ばして、はい、こんな感じですね。いかがでしょう。三大介護の一つに数えられ、要介護者にとって生きる喜びにもつながる入浴、その正しいノウハウを身につける有意義なセミナーとなったようです。